どうも皆さん、はじめまして。クレアーク株式会社の五十嵐と申します。現在は 先週ですね、弊社の方で、撮影機材特化型のシェアリングアプリ、撮ってというアプリを、リリースいたしました。事前登録を3月1日に、行いまして、そこで大体700人ぐらいが集まった後にですね、その方々にも告知をして、今現在600名ぐらいはダウンロードしていただいて、中で、撮影機材を登録していただいたりとか、必要な機材を、借りたりっていうことを動いてます。そもそもなぜこのアプリを作ろうかと思ったきっかけだったんですけども、私がもともとルミックスとかそういったカメラ機材、ジンバル三脚も含めて個人で持っておりまして、実は私東京に来たのも3年半前ぐらいに、仙台から上京していきまして、その際に YouTuber の会社に入ってですね、企画制作というところ、イベントの企画制作も含めて携わっていたときに、その辞めた後に実際若い YouTuber の子たちが、自分たちでパソコンを買って、動画を編集して、公開したいって言った時に、パソコンをハイスペックのものを MacBook Pro とかを買った後にですね、彼らが何が欲しいかというと、やはり撮影ができる機材が欲しいっていったところになかなか手が届かないっていう現状を目の当たりしてですね、実際私は持って機材を持っているんですけども、1ヶ月のうちに何日使っているかというと、実際のところ、2日3日ぐらい使っていればいいっていうような状況なんです。そういったものを、彼らに貸したところ、クライアントさんを見つけてきて、自分たちで映像を作って編集して納品して、そこで30万円ぐらいの、お金が入っていたっていうところがあったので、実際スキルと、ノウハウと、ある程度の、パソコンの機材さえあってしまえば、あとは撮影機材を持っている人が貸し出すことで、新しいものを生み出していくっていうところが非常に強く、こういう、助け合うじゃないですけど、持ってる人が貸し出すことで、新しい、作品が生まれていくのであれば、ぜひ、やってみたいなと思いまして、こういうアプリを作りました。あともう一つ、昨年11月に、このアプリを作ろうと思ったときに、世界で、いろんなシェアリングサービス、撮影機材に特化したシェアリングサービスっていうところを、調べていたところ、実は北米にシェアグリッドというサービスがありました。ここもですね、主に撮影機材専門で、シェアリングをしている会社なんですけども、ここにシェアグリッド .jp というドメインを取った上で、このサービスを日本にローカライズしませんかと持ちかけに行ったところ、実は断られまして、そういった経緯で、日本でも、ソニー、キヤノン、ニコンさんも含めて世界でのシェアをほぼ、カメラメーカーさんが持っている現状でもあるので、日本のカメラメーカーはまだまだ強いというところもあって、アプリを作っております。実際撮影機材を必要としている方々の悩みとしては、やっぱり購入しても高いので、どうしても毎日使わないのでちょっとどうしよう、ただ持っていても、毎日使ってないから、もしそこでお金が生み出せれば貸してもいいという方もやっぱりいるんです。あと高い機材を購入する前に一度使ってみたい、ただレンタル会社に行くと、レンタル会社があるのはやっぱり分かってはいるんですけども、なかなかそこまで行くというところでやっぱ止まってしまっていて、持ってる個人から知り合いを通して借りてるっていうケースも割とやっぱり制作会社の中ではあるというのを、いろいろ聞いておりまして、それをもうより友達とか制作会社でも安心して使えるようなプラットフォーム作りを今、心がけておりますと。で、いろんな方々に、フォトグラファー、ビデオグラファー、YouTuber さんも含めてなんですけども、いろんな方に、このサービスについてどう思うかって聞いたところ、実際プロの方、プロのフォトグラファーの方は特に、そういった機材に、やっぱ貸さないという意見は多かったんです。それもやっぱりそれで生計を立てているっていう部分もあったりとかしていて、自分の持っているメインの機材はなか貸したくないけども、サブ機であれば、持っていてもほぼ動いてない、使ってる機会が少ないので、それを貸し出すっていうことはありだろうということは聞いております。ただやはりどうしても撮影機材が欲しいっていう方々は今若い子とか、が多いというイメージ、
問診している中ではやっぱり20代から30代前半の方々が非常に撮影機材欲しいけどちょっと買うのに躊躇してるっていうところがあるので、それを持っている人たちとつなげれるようなものを作ってます。そうですね、機材欲しいと思ってもタクト購入を諦めてしまう。あと家電量販店さんとかに行ったとしても実際、撮影機、まあ、カメラレンズも含めて自分のものを撮ってそれを SD カード抜いてどういうのが仕上がってるのかっていうのもやっぱりなかなか見れないっていうのも大きくてですね、それを実際持ってる人、まあ、ソニーのものだったらソニーの、まあ、実際ファンであって、それは好きで買っているっていうところもあるので、ソニーの例えばボディを持ってる人たちが、ソニーのレンズを貸し出すときに実際その使い方だったりとかっていうのを、機材を借りる以外に学べるというところも、含めて今現在構築してます。で、実際、取っ手の中で撮影機材を、登録できるものなんですけども、主に、今カメラボディ、レンズ、三脚、照明、スタビライザー、アクションカメラ、360度カメラ、ドローン、この8つですね、が今登録できるようになっております。実際、レッドとかですね、まあ、そういったビデオカメラも今後、データベースとして構築して、登録していく予定でも、検討に入ってます。で、このプラットフォームの大きな特徴なんですけど、持ってる人と、実際使ってみたい人と安心してマッチングできるような形にしておりまして、ちょっと今現在ですね、そもそも配送をどうするかっていう、まあ、実際このプラットフォームはお会いして、受け渡すっていうところを大前提としまして、機材を登録する貸し主の方が、私はここからのここの、まあ、この日からこの期間、貸し出しができますよという機材の登録以外に、こことここの場所で、機材を受け渡しが可能です。何時から何時までっていうところを、アプリ上に落とすことができて、どこで受け渡しができるかっていうのも事前にマッチングした時点でメッセージやり取りがスタートするようになってます。で、実際やはりその北海道と福岡で機材をやり取りするっていうのはやはりちょっと非常に遠くて、使いたい人が福岡にいて貸したい人が北海道にいる場合、ちょっとやはり怖いのは輸送の部分っていうのもがありますと。実際私の方でもロジスティック、まあ、配送の業者さんの方にも、交渉に行って、実は例えば200万ぐらいの機材が、輸送して、もし壊れた時にどういう保険とか保証がつくのかっていうところを考えた時に、まあ、実際やはりそこを運送会社さんが保証してくれっていうところは、やはり限度額がありますので、そこをうまく、何らかでこう、クリアできれば、もっと機材は動くのかなと考えてますが、今現状では対面での受け渡しのみで、やっております。で、とっての3つの大きな特徴としては、弊社で、公的身分証明書を保持するわけではなくて、第三者、の、まあ、会社が開発する API を叩いてですね、公的身分証を証明して、アカウントをアクティブにします。これは、原則、まあ、盗難だったりとか、があった場合に、やはり怖いので、個人間の貸し借りでも、やはりお互いの身分が隠れてるとはいえ、身分証明書をうちのプラットフォームが取ってない場合に、盗まれた時にどう保証するんだっていうところもありますので、あえて、公的身分証明書を提出いただいた上でアカウントをアクティブにしております。で、もう一つですね、個人間の貸し借りで大きな特徴としては、こういった撮影機材に特化した損害保険を、大手損害保険会社と作っております。これは日額100円から日額800円まで、上限は800円になると数百万ぐらいまでの機材を1日あたりの800円の保証で、もし機材に何かあった場合でも保証ができるような仕組みを作っております。あとは Airbnb とかも含めてなんですけども、こういった個人間で貸し借りをした時の、レビューですね。この人は貸し手としてどうだったのか、借り手としてどうだったのかっていうところを可視化することによって、より次貸し出しやすいとか、例えば壊してしまった場合は、やはりもう故意に壊したっていうところはないので、まあその対応も含めてレビューで書いていただくことによって、まあ若干やっぱりそのまあ壊してしまったっていうのがあるので、借りにくくはなるとも思うんですけども、まあそういった情報を可視化することによって、よりよくまあ機材が貸し借りできるような世界を作っていければなと思ってます。で、利用時には公的身分証明書が必要なので、まあ、安心して利用、お互いに利用ができますよと。全く知らない人に、
貸すっていうのではなくて、うちで裏でしっかり身分証明書を取っていているので、もし何かあった場合でも弊社が、そこに介入して、まあ、保険会社も含めてですね、対応できるような仕組みになってます。そうですね、あとは保険の部分で、実際、借りる必ずこのプラットフォームに、で機材をシェアする場合には、自動的に、日額あたり100円から800円までの、機材の保険が適用になっています。まあ、そういったところでもし万が一何かあった場合でも、弊社の方で、その機材に対しての保証を損害保険会社など含めて、対応できるようにしております。で将来的にですね、この信用情報を持ってですね、例えば新しい機材を買いたいって言った時に、この信用情報をもとに、例えば割引だったりとかですね、新しい機材の割引だったりとか、そういったところも作っていければ非常にまた面白いのかなと思っております。はい。で現在ですね、ビジネスパートナーシップとして、弊社として提携しておりますのが、先週発表のありました ANA さんと、提携をしておりまして、ANA さんのこの、Look for Your Style という特設ページがありますと。ここでですね、まあ、大手シェアリング、エアビーさんとか、まあ、エクボクローク、エニカさんとか、まあ、タビカ、いろんなシェアリングがあるんですけども、その中に、弊社も入っておりまして、ここを通して、弊社アプリをダウンロードしていただいて、ご利用いただくと、ANA のマイルも貯まりますし、弊社で、現金として利用するときに、決済で使えるポイントが、付与されたり、クーポンコードが発行されたりというのもあります。実は、ANA さんと組んだ、将来的な、今後の目標としては、撮影機材を、持っていかなくても、現地で調達できる。日本だけではなくてですね、世界中で。実はやっぱり機材を持った、キャリーでガーッと持っていくと、持ってって、預けてしまって、手荷物で持っていくのも結構重いと。ただ、実際、まあ、メーカーさんは世界中に同じものを展開して、ランゲージセッティングさえ変えれば、世界中どこでも使えるっていう仕様にはなりつつ あるし、マウントもやっぱり、それぞれであるので、まあ、実際合うんですね。どこに行っても、企画が、日本で全部開発している部分もあるので。そういったところで、機材を持っていかなくても、安心して向こうの現地で、調達して、撮影も終えて、最終的にはクラウドに上げて、それを編集してっていう世界が、作れれば、機材っていうのはもうほぼ持たなくても、まあ持たなくてもというのは必要な時に現地で調達して、持ってる方が調達して、プラス必要があればその人たちのスキルも一緒に、撮影機材を借りるだけではなく、オペレーターとして撮影機材のカメラマンとして入っていただくとか、ドローンの場合日本の飛行の部分があったりとかしてですね、海外のドローンの仕様ともやっぱり違いますと。個人でドローンの貸し借りはできるんですけども、海外のアメリカの方が日本に来てドローンを飛ばすとなると、やっぱり国土交通省に飛行の審査だったりはする必要がありますと。そういった時に何が起こるのかというと、やはりそこが分からないっていうところがあるので、日本のドローンを持っているパイロットの飛行資格とか申請が取れる人とここでマッチングをさせて、逆にその人たちと一緒に仕事ができるっていうところも実は考えております。あとは三脚メーカーさん、今リーベックさんが弊社に機材を提供いただいていたりとか、あと自運車ですね、自運テック社と、の日本の、販売代理店さんと手を組んで、現在弊社のクレアークレンタルというところで、基本的にはかなり格安でジンバルをお貸し出ししております。はい。で先週、アプリを、先々週アプリをリリースして、先週 ANA さんと、今日発表しておりますが、今後今 iOS のみでしかですね、リリースができておりませんので、今後はやはりその外国、日本2020年にオリンピックがあるというところもありまして、これは Android 版に展開して、プラスウェブ版に展開していくことで、多言語化、日本語だけではなくて、英語、韓国語、中国語という形で、どんどん多言語化でできるようにしていて、コミュニケーションの部分は、裏でチャット上で自動的に翻訳できるようなものを使えれば、ある程度意思疎通っていうのも取れるとは思っているので、そこをうまく言語処理の裏の部分でつないで、分からない部分
についてもメッセージ上で翻訳ができて、やり取りができればより世界中で使われるようになるだろうと思っております。私たちのミッションとしては、やはりでも手と届きにくい撮影機材が安価で気軽に借りれて、しかも安心して、借りれる場所と、まあ、機械を用意して、人とクリエイティブの部分を、つなぎ、新しいものづくりの距離を、縮めるのが私たちの役目だと思っております。はい。以上となります。ありがとうございます。すいません。ありがとうございました。はい。ではちょっとここから僕のちょっと、途中から来られた方もいるので、ちょっと振り返りもありつつ、これからちょっ と、質疑応答みたいな形でディスカッションに移らせていただければなと思っているんですけれども、ちょっと改めてお聞きしたいのが、はい、このサービスを利用するお客さんというのが、割と例えば僕みたいな普通に、仕事で映像をしている、はい、まあ、プロの人、それとあと最近若手で割とまあキャリアはないけど、そういう企業のなんか VP とか取ったりするビデオグラファーみたいな、はい、そういうような層だったり、あとは普通の一般の大学出身とかが、はい、まあ、自主制作だったり旅行に行く際に撮りたいみたいな、そういったことがあると思うんですけども、撮っ、はい、さん的にこう思っているペルソナっていうんですか、一番典型的なこういうユーザーに使ってもらいたいと思って設定しているっていうところでいうと、その辺になるんですか、ね。思うんですよ。やっぱり若手の方々っていうのは、どうしてもやっぱり機材を触れる機会っていうのは圧倒的に少ないと思っているので、そういったまあ、方々に積極的に使っていただいて、機材の取り扱い方法だったりとか、そういうのを持っている方から学んで、まあ、実際どういう操作方法でこうなるのかっていうのを、学んでいただければとは思っております。わかりました。ありがとうございます。僕はいろいろと存じ上げているんですけども、クレアクさんがクレアクレンタルという形で、はいはい、割とVR 機材であったりとか、はい、ジンバル系とかをレンタルしている業務があると思うんですけども、はい、それとトッテとの関わりっていうか、どういう立ち位置になるんですか。実はですね、今現在まあ、アプリをリリースしてから、そもそも分かっていたことではあるんですけども、借り手と貸し手の部分のバランス感がやはり崩れているというところがありまして、実際600人ぐらい登録はしていても、機材が出てきているのって100件もないような状況なんですね。なんで圧倒的にやはり貸し手の方が少ないような、機材登録数が少ないような状況ではあるので、もっと機材の登録データベースを増やし、プラス、メーカーさんだったりとかですね、あとは中古のカメラを持っている会社さんだったりとか、買い取ってもなんかその在庫で眠っているところが非常に多いと思っているので、そこをうまく登録に結びつけて、来客動線に、まあ、そのお店で受け取れるような形にもしたりとかっていう交渉を進めております。まあ、メーカーさんもですね、実際ここに、まあ、弊社のプラットフォーム自体は撮影機材に特化しているので、撮影機材がそもそも好きな人、まあ、フォトグラファー、ユーチューバーも含めてなんですけど、ドローンもて、そういう人たちが集まってくるので、メーカーとしてはもう、ターゲットとしては、ドンピシャというか、それ以外の人たちがいないっていうような、プラットフォームになってます。そこでメーカーの方々も、うちに、のユーザーが、まあ、どういった機材を持っているのかとか、そういったところのマーケティングツールとして、実際この新製品を、弊社の方に、まあ、お貸し、いただけるのであればお貸しいただいて、それを貸してですね、まあ、どういった人たちと貸し借りをするのかとか、まあ、どういった使われ方をするのかっていうのが、見れれば非常に面白いのかなと思ってます。はい、ありがとうございます。僕が、まあ、個人的にも今日こうやって収録してるんですけど、カメラでこれはほとんど僕と、はい、一人今日呼んでるカメラマンの、はい、彼の私物の機材なんですけど、はい、この辺をバサッと出したいなとは思ってるんですけども、はい、だからその中で、周辺機器に関してはどこまで手を広げていく予定なのかなと思って、はい、例えば素材の何て言うんだろう、加工とか編集するにあたっての PC であったりとか、モニター系であったりとか、あとは音声機材ですね。はい、この辺っていうのはどういう予定ですか。ロードとかのマイクだったりとか、まあ、そういったところは、アクセサリーという項目を作るか、
その他の項目として、入れるかは今現在エンジニア側と検討しております。でモニターに関してはやはりいろんなモニターがあると思っていて、まあ、ピンキリですけども、いや、まあ、ブラックマジックのモニターがあったりとか、あともその将軍のシリーズだったりとかっていうのもあるので、これも、実際に、必要だとは思っているので、将来的、まあ、近い将来、まあ、おそらく年内中にはなると思うんですけども、そこは、登録できるような形にしております。はい、あとちょっと故障の話があったと思うんですけども、はい、あとプラットフォームの利用手数料もあると思うんですけども、この辺をちょっと整理しますと、はい、1週間で1万円の機材があったとして、はい、登録して貸し出しの、なんか取引が行われましたっていう場合に、はい、そういうその手数料は何パーセントだったりして、であと先ほどおっしゃった保証金として何か一定額がかかってくるという話なんですけども、はい、それは別なのか、こう一括で何十パーとかそういう形なのか、そこら辺の仕組みってどうなんですか。その仕組みとしましては、弊社ではあくまでプラットフォーム手数料として 20% しか、取らないような形で、作っております。それはどちらから徴収するかというと、貸主さん側から、20% をいただくような形になっており、借りる側は、基本的には貸す側が自分の使ってない期間、自由な価格で設定、貸し金額を設定して貸し出すことができるようにしております。弊社の方で、まあ、この機材はこの値段だからこの値段にしてくださいねっていうのは全くなくて、その方が持っていても使ってない期間を貸し出すことになりますので、基本的にその方が自由に金額を設定いただけますと。で、それを、借りたい方が借りる際に、保険料の部分をプラス日額100円とか、まあ、その、貸し手側が登録した機材の、時価総額によって、うちがデータベースを持っている部分で、日額の保険料を自動的に、算定して、例えば3日であればこの金額ですよっていうのが出てきて、それを、借りたい人にこれで借りたいんですけども、よろしいでしょうかっていうのを、まあ、メッセージ上でやり取りできる。はい。プラットフォーム利用料は貸し手が負担、はい、で保険料に関しては、借りる方が、はい、借りる方が形です、ね、はい、わかりました。でそこで一度の、まあ、お支払いをいただいた上で、はい、20% の手数料を抜いたものを、貸した、ご登録いただいた、貸主さんの方にうちが入金をするという、はい、ような仕組みになっております。ありがとうございます。はい、これでちょうどサービスの基本的なことをちょっと、これと整理されたと思うんですけども、はい、ちょっと会場から、質問を受け付けたいと思うんですけども、さらにちょっとここ気になるなとか、こういう場合どうなのとか、こうしたらどうだろうみたいなご意見があったら、受けたまわりたいんですけど、はい、どうぞ。いらっしゃいます、はい。じゃあちょっとマイクを回しますね。ちょっとお待ちください。ライニオンパブリケーションズという編集プロダクションで仕事している表と申します、はい、ついでなんでニックネームを言うとロビーというニックネームで活動を、映像制作でやっておりまして、私はインバウンドの観光向けの仕事を、はい、まあ、割とよくやっていて、映像制作とかする、まあ、その事業者側としてのことは、はい、もちろんあるんですけど、ビジネスとして観光案内所を今秋葉原に用意していて、はい、で今そのこうフェイスフェイスで機材を、受け渡しするっていう仕組みのことを今お話しされていましたけど、はいはい、もう僕はそれ聞いていて、よく秋葉原なんかでフィギュアとかをロッカー型で売ってるような仕組みがあるじゃないですか。ああいう仕組みを観光案内所などに設置して、で、それこそ GoPro だったりとかシータのような360度カメラであれば、はい、外国人観光客向けにかなりブレイクするような印象が話を聞いていてあったんですけれども、はい、例えばそういう仕組みのその協業というかそういう可能性っていうのはありますかねっていうのが一つ、はい、はい、このまま質問全部言っちゃっていいですか。ちょっと一つずつ切りますか。じゃあまずそれで、はい、実は弊社の方でもそこを考えております。まあ、沖縄の方ではやはり外国人のインバウンド観光客が非常に多くて、マリンスポーツも盛んです。そこでやっぱり防水ハウジングの、まあ、GoPro だったりとか360度カメラっていうのは非常にニーズは高い。
ていうのは分かっておりまして、あとニセコで言うとやっぱり外国人の方がスキーに行くので、そこで GoPro を借りたいとかっていうニーズはあると思っているので、まあ、ANA さんと提携している部分では、ANA さんのホテルを使って、そこでそういった機材を受け渡しできるポイントだったりとかですね、旅行代理店さんを通して、あと、もしくは街のレンタルカメラ屋さんの店舗に行くと、そこでも借りられるような仕組み作りが、弊社の方でも作れるといいなと考えておりました。実際その観光案内所って、皆さん利用されたことあるかどうかわかんないんですけど、はい、日本にある観光案内所ってほぼ閑古鳥が鳴いているんですね。はいはい、で、機材を借りるっていう名目で観光案内所に立ち寄れるっていうのは、ある意味こう日本中の観光案内所にとっては巧妙になりそうな気がしていて、はい、まあ、映像業界の何かのブレイクポイントを作ろうと思って活動されているのは、はい、とってもよく理解できたんですけれども、はい、お話を聞いていて、それがその観光案内所業界っていうのがあるのかどうかちょっとわからないんですが、はい、そういうところに上院するとすごくいいなっていう印象がありました。はい、ありがとうございます。で、二つ目の質問なんですけれども、はい、まあ、その、機材を購入する前に試してみたいとか、あとその中古機材屋さんに在庫を活用してもらってっていうお話が途中であったんですけれども、はいはい、これ貸し出しした機材を気に入ったらそのまま購入できるっていう中古販売の方にシフトするお考えっていうのはありますかね？実は、はい。将来的な設計としては考えております。借りる側と貸しる、うん、貸す側っていうのは、やはり設計としてありますので、実際お会いして、受け渡しをした後に、うん、実際借りた側としてはこの機材が、もう非常に良かったのでもし使ってなければ売ってください、売ってほしいですっていうところも交渉ができるようになしようと思っていて、そこを、まあ、QR コード決済もしくは、その方が、この金額で、じゃあ販売しますよというのもスマホ上で全部完結して物が受け渡しがその場でできるような形になればいいかなとは思っています。はい、なので将来的には個人間で撮影機材の売買もできるような仕組みが作れればいいなとは考えています。多分対面だとその場で現金でやり取りしてしまうとサービスを使わなくてもできてしまうと思うんですけど、はい、そこがですね、うん、実際、カードの決済を裏で作っているので、あ、現金、そうですね、要するにそのサービス飛ばしちゃうことは可能じゃないですか。はい、だからそういう意味で言うと、例えば中古販売する場合、まあ中古の機材っていうのは売り主側も気づいていない、はい、故障リスクだったりとかっていうのはあるわけだから、はい、例えばそういうところの保証織り込みとかだったらちょっと魅力的かなと思います。そうですね。はい。ありがとうございます。いっぱい聞きたいんですけど、後で直接聞きます。この辺で、はい。ありがとうございます。はい。では、他に何かご質問ある方、はい。はい、お願いします。あ、大丈夫ですよ。私自身はちょっと特にそういう映像とか専門やってないんですけども、はい、まあ、先月とかで習ってますけども、個人で VR とか映像機器いろいろやっています。はい、で、私が聞きたいのは、その、貸す側のリスクっていうのが気になってまして、はい、で、レンタルの金額から、あと多分、保険やつも100円から800円からって、はい、あれも多分貸し側が持つっていうイメージなんですよね。借りる側がそれを選んじゃうと、貸す側はリスクでしかないじゃないですか。常に800円の最大のやつやってほしいっていうのがあるっていうのが1点と、はい、あとどこまでが保証対象なのか。本当に、簡単に言うと、すぐにこう、帰ってきた瞬間に分かるものだったり、すれば全然問題ないと思うんですけど、実際に自分の方で使ったら、レンズだった場合は、ちょっと軸がすごいずれたりすると、自分で撮った作品を現像して初めて気づくバグとか、バグっていうか壊れとかあるじゃないですか。そういうのが、自分で使って、なんだろう、貸して戻ってきて1ヶ月後に触って気づいた時とか、っていうのは絶対発生し得ると思うんですけど、そういうところのリスクってどこまで考えてるのかなっていうのが、と、どこまで対象されるのかっていうのがちょっと気になっている点になります。日額、実は登録する際に、その、商品の販売価格だったりとか、っていうのを弊社の方でデータベースで持ってまして、その金額に応じて日額の保険料が決まるような形なんですね。はい。はい。
なので、例えば数百万のものであれば、自動的に800円の保険がセットされます。例えば100万円の機材であれば、400円がセットされます。っていう形で、その金額感に応じて、保険料は自動的にセットされます。で、保証についてなんですけども、基本的には水没、火事、汚損、破損っていう場合に対して、ここ、まあ、大手損害保険会社さんが、その状況に応じて修理費用、だったら修理費用に対してのお支払いをします。ただ、ここ、盗難の部分については、非常にちょっと、シビアな問題になってきてまして、盗難が行われないように、あえて、公的身分証明書を取って、対面で会って、受け渡しすることで、もともとそのものが壊れてるかどうかっていうチェックも対面でできると思ってますと。で、返却したときにそれが本当に壊れてなかったかどうか、傷も含めて、返すときにチェックができるので、そこは、まあ、その人によっての、多分、感じ方もちょっと難しいとは思ってるんですけども、レンズでやはりその、ちょっと軸がぶれてしまって、ちょっとピントが合いづらいってときは、まあ、こちらにご申告いただければ、保険もついて言いますので、そこは保険、修理をいただいて、そこで保証したいと考えております。はい。借りたものが意図されずに盗難に遭っちゃうという時もあるけど、それはまた別の話ですか？はい。それは、また弊社の方で、別の方で、対処させていただくことになります。はい。ありがとうございます。はい。ありがとうございます。ちょっと今、そこで一点、僕の方からなんですけども、はい、例えば、僕らが機材借りるときは、まあ、割と機材レンタル屋さんというのがあって、はい、そこにあるものを、まあ、こういった同じような、まあ、規約のもとに利用してて、で、メンテナンスとか、機材がどうなったとかは、はい、基本、機材屋さんの方で整備して出されたものを、我々がチェックして問題ないと言って借りるっていうパターンが、はい、一般的なんですね。はい、でなんかこう、このサービスにそれを置き換えたときに、僕はふと思ったのが、例えば、フレアークレンタルみたいな実店舗があったとして、はい、例えば、ここ登録した機材が、そちらにこう集まったとして、で、メンテナンス料とかをプラスで払ったとして、そういった感じで、管理と受け渡しが一括して行われると、割と、まあ、多分、実店舗も都内にあるんですかね、フレアークさんの。店舗はもうオフィス兼店舗になってます。あ、はい。はい。まあ、仮になんかそういったものが、プラクさんじゃなくても、他のどこかの機材屋さんとちょっと提携するか。そうです。そういうようなプランっていうのはどう？はい、現在、都内の、とある、まあ、レンタル会社さんも含めて、交渉に入っております。はい。もしかしたらじゃあ、そのうち近々そういったことが実現するかもというような、はい、あ、わかりました、ありがとうございます。ただ、このプラットフォームとしては、はい、身分証明書を提出いただいて、その方のプロフィールっていう情報も全部その個人が入れることができるんですね。この方は会社員なのか会社役員なのか、例えばフォトグラファーなのかビデオグラファーなのか、その方が、書けるようなところが、全部プロフィール情報としてあるので、その方が、この機材を借りたいですと、貸し主に、お問い合わせをした場合でも、貸し主がキャンセルすることもできます。なので、その方の、中の情報を見て、事前に、チェックができるような体制でも、プラットフォームを作ってますので、逆にちょっと不安が感じるのであれば、そこはキャンセルしていただいても構いません。はい。では他にご質問があれば。まあ、そのための、はい、はい。すいません。あ、大丈夫です。あ、そのための、はい、その貸し借りの部分の、相互レビューっていう部分もありますので、はい、その方が過去どういった、貸し借りをしているのかっていうところがやっぱり取れると、貸す側も、まあ、フォトグラファーで、こういう機材を持っていて、使いたいんだっていうのであれば、過去の履歴と、まあ、こういった評価、過去の評価を見て、貸すっていうところは多分、もうちょっと進むのかなと思っております。まあ、なんか一般的なイメージで言うとメルカリのやり取りみたいな、そのようなレビュー評価のやり取りっていうことですね。はい、ありがとうございます。
ちょっと質問がありました。あ、すいません、はい、照明をやってるものなんですけれども、はい、あの機材ってやっぱりメンテナンス上では大丈夫だったりするけど、本番に急にダメだったりとか、はい、そういうことってよくあるじゃないですか、はい、でまあ、例えばこういうバーとかで使えなくなると結構なんていうんですか、致命的じゃないですか、うん、そういう時ってなんかその、まあ、借りてそれは、急遽使えなくなるとかってなるとすごい困っちゃうんですけど、そういう時のなんか対策とかって何かあったりするんですか。対策としては、まあ、本当に予備機を、まあ、一つ持っていかれるというところはいいのかなと思ってます。もしくは、貸主さんも一緒に、スキルのシェアとして、物のシェアだけではなくて、その方のスキルのシェアも含めて引っ張ってこれるとなると、予備機は貸してもらえる感じなんですか？もし持って、その方が持っていれば、お借りできるのかなと思ってます。はいはいはい。なんかそうですよね。なんかその最初から借りて急遽使えなくなるってなるのがすごい一番のテーマかなと思ってて、その、はい、機材トラブルっていうところで、はい、なんかリスク回避というか、まあ、そういうのがあるとすごくいいなって。はい、そこはですね、まあ、実は個人の方でもおそらくメンテナンスの具合って人それぞれ多分あると思うんです。防湿庫に入れてますとか、必ずブローしてますとかっていう方もいれば、もう本当に上から下まで様々な方がいると思うので、そこら辺はですね、まあ、やはりそこまあ、おっしゃったように、間に企業さんが入ってそこでメンテナンスして、貸し出すような仕組みも、弊社の方で考えておりまして、まあ、そういったところでもご利用ができるような形にはしたいと思っております。はい、はい、ありがとうございます。ありがとうございました。まあ、時間もありますので、あと残り2、3問という感じなんですけれども、どなたかいますでしょうか。オリギーさん。あ、ごめんなさい、ヨタ話しかしてないですけど、いいですか。いやいや、すごくこれ、頑張ればお金になるプラットフォームだなと思っていて、まあ、彼は貸主としてのリスクっていう話をしてるんですけど、僕は貸主としては自分で逆に手持ちの機材だけじゃなくて、それこそ投資として機材を出していけば、多分10回から20回ぐらい貸し出しがあれば元が取れるっていうような、あ、もうちょっとかな、 20% だったらもうちょっとですね、多分まあ30回ぐらいかな、貸し出しいけば多分ある程度元が取れるような感じがしているので、まあある意味なんかこうよくあるじゃないですか、不動産投資みたいな話ってあるじゃないですか。土地を買ってアパート建てて5年から10年で利回りがいくらみたいな、そういう計算でやると、ちゃんと履けるところに置ければすごくこれ投資効率が良さそうなビジネスモデルだなと思っていて、はい、大手が来る前に稼ぎたいっていう話をここでしてました。まさにですね、ちょっと、まあ、うん、いろんな方からこのプラットフォームを、まあ、企業さんだって個人の方からもいただいてるんですけども、実はこのプラットフォームも仕組みは完成しておりますと、保険もついてます、個人間で安心してお貸し借りができます、これを実は撮影機材ではなくてですね、音楽の機材でやりたい、このプラットフォームを買いたいっていう方もいれば、まあ、サバイバルゲームとして銃を持っているとか、普段使ったので、それを行きたいとか、このプラットフォーム売ってくれないかっていうところもやっぱり出てきてまして、そこはちょっと、まあ、置いといたとしてもですね、あとは個人で事業として売り上げを立ててますけども、税金持ってかれるのは嫌なので、最新の機材を30万円で買って、焼却して、そこを回すことによって、うん、新しい、まあ、資産としてはカメラがあるんだけども、プラスそこでお金を生み出せるっていう仕組みを作れますかっていうご相談をいただいたりとかですね。やはりまあ、ちょっといろんな角度で、この、ビジネスモデルの部分では、まあ、いろんなお話をいただいてて、やはり、少しお金にはなるのかなとは。まあ、あと貸主側の評価ないしは、はい、まあ、借りる側でもいいんですけど、はい、その辺でユーザーの評価が上がると、20% が段階的に減っていくっていう仕組みを作っていただけると大変嬉しいです。はい。はい。まあ、例えば1000万人が利用する、世界で1000万人以上、まあ、1億人が利用していただけるのであれば、ただ全然プラットフォームの手数料、うん、むしろ、なくて、別の方からの多分収入は入ってくると思うので、まあ、そうですね。最終的には、そういった、まあ、プラットフォーム手数料をゼロとかっていうのも、考えたいとは思います。素晴らしい。
ユーザー数が増えればなってことで、はい、増えれば増えるほどですね。なんかすごいいいご質問で、多分それが一般的な映像クリエイターの人にちょっとないような多分考えだと思うんで、そこら辺を多分みんな広く理解していくと割と便利に使えるんじゃないかなというような感じです。そうですね、今皆さん貸主になれば儲かりますよ本当これ詐欺師みたいな語り口になってますけどありがとうございます。ではそうですね、あと1、2問という感じですね。最後何か、はい、質問ある方いらっしゃいますでしょうか。割と、まあ、大体のことは聞けたかなという感じがします。もしなければ僕の方からちょっと所感として思うのが、僕も機材いっぱい持ってて、はい、登録したいなと思ってて、はい、である程度傷つくのは、まあ、しょうがないだろうなっていうような気持ちではいるんですね。ただ一方、はい、僕がちょっと踏み切れないというか、サービスを利用するので踏み切れない部分が、対面っていうところが、どうしても自分の時間が奪われてしまう、スケジュールが奪われてしまう。はい、我々カメラマンって、割ともう、なんて言うんでしょうね、自分の都合じゃ、なんていうか、時間調整できないような案件が多いので、例えば、1日のうちの昼間の、わかんないですけど、1時間とか空けちゃうと、その日丸々空けなきゃいけないみたいなケースも出てきちゃうんで、はい、そういったこととバランスがうまく取れていくのかなというのはちょっとまあ、でもやってみてって感じだと思うんですけども、そうですね、ちょっとそれが不安なので、どっかでそれを委託できると、受け渡しを委託できるとすごいいいなというふうに思っております。実は、受け渡しを委託しても、やっぱり急遽使いたいっていうケースも発生すると思っていて、そこは、まあ、時間での費用対効果を、まあ、その方がどう見るか、というところが多分一番大きなところだと思います。もう基本的にはその方が何時から何時まで、ここのポイントで受け渡しができますよっていうところを事前に設定しておいて貸し出しってなりますので、借りる方は、基本的にはここに何時に行けば、この人から機材を借りれるんだっていうところがありますので、そこはうまく時間の調整をお互いのメッセージ上でできるとは思ってます。例えば、こういう裏技はどうなのかなと思っちゃったのが、はい、誰か、まあ多分、法人での登録っていうのはできないっていうことですよね。おそらくこのサービス、メルカリと同じように。そこはですね、今、まあ弊社の中に弁護士も おりますので、そこはちょっと利用の規約も含めてですね、はい、法人が入ってこれるような形も、現在検討しております。なるほど。そうすると、はい、例えば、トッペさんとちょっと別のところで、例えば個人的に仲のいい機材屋とかに委託してしまって、はい。で、だから、その、ユーザーの一つとしてその機材屋があったとしたら、それはもう、僕らとしては委託できちゃってる状態であって、はい、そういうことは、じゃあ、可能性としては、まあ、あり得るという感じですね。そうですね。将来実は、ラクサスさんが同じようなモデルで、C からブランドバッグを、お借りして、メンテナンスもして貸し出してるという C2B2C のプラットフォームが実際完成はしていて、それはですね、実際、まあ、このプラットフォームも適用できると、そう思って、そうなんです。あると思っていて、P が入ることで、メンテナンスだったりとか、その機材の保証の部分っていうのが、しっかり担保できるのではないかというところも一つ、ありございます。C2B2C にしたときに、その B のところの稼ぎっていうのはどこに入ってくるんですかね。はい、そこはですね、ちょっと、あまり言えないんですけども。うん、言えない。言えない、ね。なるほどね。ところなんですけど、例えばですね、SD カードを、そこで買えるっていうメリットも、ああ、だから、結局、集客的にマッチするとこであれば、はい、来客動線として引っ張って人が動くので、うん、そこに行ってもらうことでのメリットが、その店舗で、まあ、お店ですね、うん、具体的に取れれば、ぜひ皆さん、うちの観光案内所を使っていただいて、委託受けますので。はい。でも、確かに今おっしゃる通り、なんかそういう、例えば、僕らとしては機材が一箇所で揃うっていうことがすごい大切なことなので、はい、その中に、例えばこのポッペのサービスとか、クリアキスのサービスが入ってるっていう、はい、気づかずにってことはないんでしょうけども、はい、融合してるっていうパターンももしかしたらここにあるかもしれないですね。はい。機材さんと。ありがとうございます。じゃあ、時間もそろそろなんですけど、もう一問ぐらいもしあれば、なければこれで終わりたいと思います。いかがでしょうか。
はい、めっちゃ喋りますけどね。私は昔自転車メッセンジャーっていうバイク便の親戚みたいな仕事をしていて、まあ、今、はい、ウーバーイーツっていうのは非常に盛んな感じじゃないですか。はい、今の話を聞いていると、その対面のところでどこかにこう委託できるのであれば、その後の、まあ、ラストワンマイルじゃないですけど、配送の部分みたいな、なんかウーバーみたいなところと提携するっていうのはなんか考えられそうな気がしますね。そうですね。そこを、そこの。破損か。はい。なるほど。破損をどこが持つかっていうところはやっぱ一番大きなところで。すいません。最初に言ってましたね。はい。失礼いたしました。いえ。はい。話は尽きないようですが。まあこれ、まだアルファ版の段階です、ね。はい。まだアルファ版なので、これからどんどん、はい、完成形に近づけていきたいと思います。期待しております。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。